この魚でかくない？とかってさ、あれよね。またこういう何でもない時に釣り上げたらスズキやったりするんやろ？ほら。皆さん、こんにちは。ただいまの愛のトーン時刻は2022年8月31日水曜日の午後1時0分です。そして今日は住民のモニカさんのお誕生日でもあります。お、誕生日おめでとうございます。またしても何も用意してないけど手持ちでなんかあるかな。それでは本日も楽しい一日になりますように。ということで今回もやっていきたいと思います。さあ8月31日、今日が8月ラストやね。待って、人んちの庭先にお金が埋まっている誰か埋めてってくれたんかな、ありがたいね。よいしょ。なんかこの埴輪たちさ、あのリメイクして色変えることもできるっぽいね。可愛い色で揃えてみたいな。ボードゲーム。モニカやるかな。まあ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 やるか。多分。ラッピングだけしよう。アイノさん、しばらくお話できなかったですね。今日は話しかけてくださってありがとうございました。なんだかほっとしました。ダフン。もうなんか強制的に会話終了させられたけど。あ、てか。は、来ている。来てるよ。あ、めちゃくちゃ和風な家。めっちゃくちゃ和風な家。ちょっと周りと全然違う感じやね。まだ家から出てきてはないんかな。めっちゃなんか走り回りようやけど。どうしたどうした。しかもなんか猫じゃらし持っとんやけど、かわいい。おや、あいな。あれ、そういや長いことあんたと喋ってなかったね。ここ最近おしゃべりする気分じゃなかったのかい。そういう時って誰にでもあるもんな。ま、気が向いたら話しかけてよ。こっちはいつでも大歓迎さ。だってね。どうしたの？なんかマミーさんまで猫じゃらし持ってめっちゃ見えない猫でも追いかけてるんか怖い。わーい、アイラくん、おしゃべりしよう。今日の空は雨も降らなさそうだし、お日様もお月様も喜んでるかな。でし、現実はね、すごい雨だらけなんやけどねめっちゃちょいとラッピングを買いに来ました。こちらの商品をご覧になるんですね。必要なものがありましたらお持ちくださいませませってことで、あれ、どこだ、これか。黒、赤、どっちがいいかな。赤か、これ別に増えてないよね。お手軽クッキングレシピ、前と一緒か一緒か、わからねえ。フィックスはしごキットって何？私持ってるのはしごだけかな。あとは別に何も。こんなものまで DIY。その辺持っとんかな？わからん。もうなんか持っとるやつ消していただきたいな。二重でいらんよね、レシピ。赤いラッピングペーパーで。はい、一個買っていきます。毎度ありがとうございます。他にも何かご入用のものはございませんか？いや、大丈夫です。ありがとうございました。ということで、ちょいと包みましょうか、ボードゲームを。じゃ、これは私に行ってきます。めっちゃグイグイ押す。ありがとうございました。モニカ家におるかな？なんか結構みんなさ、広場に集合しとるね、今日。特に何かイベントがあるわけでもないのに。私もう全部出したんやっけ？埴輪。家におるかなって、誕生日やのにそりゃ家におるよね。祝われおるよね。あゆなちゃんじゃん。あたいのハッピーバースデーパーティーに来てくれてありがとう。ハッピーいらんかった。今日は遠慮せずにたくさん楽しんでってね。あは。
じゃあとりあえず、あれ早速いるな。あ、そっか、サイじゃないわ、鳥だわ。なるほどね。え、あれよね、誰やった、一徹やっけ。バースデーパーティーって楽しいね。時間があっという間に過ぎていっちゃいそうだよ。てかもう早速仲良くなったん。私初めましてですけど。そうそう、今日は誕生日だからアイラちゃんにわがまま言ってもいいよね。じらさないで、早くあたいに誕生日プレゼントを送ください。あは、これどうぞ。自分から言ってくるスタイルね。あ、ラッピングまでしてくれたんだ、すごい。中身は何だろう。あ、確かこれってボードゲームだよね。まさかこれを選んでくれるなんて全然想像してなかったよ。あは、ボードゲームやけんさ、あれよね、パーティーにうってつけじゃない。あたいのためにありがとう。お祝いしてくれたこと絶対忘れないからね。あは、そしてあの、はじめまして。おめえ知らない顔だな、モニカの知り合いかい。俺は一徹ってんだ。モニカの誕生日会で新しい立ちができるなんて、こいつはめでてえこと続きだ。おー、ちゃんとそういう感じの会話になるんやね、はじめましてっていう。盛り上がらねえわけにはいかねえな。これからよろしく頼むぜってか。一徹。あ、なんかちゃんとスーツなんやね。普段はどういう格好なんやろ。はじめましてがこういう場所やけんさ、パリッとした格好。パリッとした格好しか今のところ見てないけど、でも和風やろ。どんな感じ、ちゃんちゃんことか。でっけえバースデーケーキだよな、モニカのやつ。あれを一人で食うつもりかね。俺は前もあんまりだから想像するのはやめた方が良さそうだってか。でも早速新住人と仲良くなるのすごいね。ただあの子もいつまでいるかちょっとよくわからんけどね。他の島に行きたいって言われたら私は引き止めないので、あたいのためにみんながこうして集まってくれたなんて、あーん、超感動だよ。あは、さあもうね、私が今ろうそく消したけど大丈夫かい。プレゼントも渡せたし、一徹とも出会えたけん、よかったよかった。今日はあたいのバースデーをお祝いしに駆けつけてくれてどうもありがとう。プレゼントも選んでくれてすっごく嬉しかったよ。また一緒に遊ぼうね。あは、どうもどうも。いやでも早速仲良くなっとるとは思わんかったんやけど。でも一徹のさ、家の中も私見てみたいんだけど。多分、あれってさ、どうなん、その日一日おるわけじゃないよね、家に。家に戻ってくれんかな、見たいんですけど、家の中。あれ、ジャスティンやん。ウェイウェイ、久しぶりじゃん。どうも、イケてる魚コレクターのジャスティンだぜ。あはは、今の笑うところなんだけど、君やっぱクールだね。俺は魚との出会いを求めて相変わらずいろんな島を飛び回ってるよ。状態のいい魚を手に入れるには釣り上手な人に売ってもらうのが一番確実だからね。ここだけの話、釣りを取り巻く環境って毎日変わるから、クオリティを保つの結構大変でさ。同じ人でも買い取り前には毎回釣りの腕前を確かめさせてもらってんだ。釣りの腕前チェックに合格したら君の魚も高く買い取らせてもらうから、ぜひチャレンジしてくれ。あとコレクター向けに作ってるオリジナルグッズとかもあるからさ、興味あったら声かけてよ。オリジナルグッズ、お、オリジナルグッズ作っちゃう、サンキュー。あ、でも君魚が足りないみたいだね。申し込みには同じ魚が3匹必要だよ、よろしくね。そっか、そういう仕組みでしたっけ。てか同じ魚が3匹必要ってことは魚からグッズ作るよね。めちゃくちゃ生臭いやん、やだな、身につけたくないわそんなグッズ。いや置くタイプかもしれんけど、置くタイプとしても置きたくねえな部屋に。この魚でかくない？とかってさ、あれよね、またこういう何でもない時に釣り上げたらスズキやったりするんやろ。あ、メッセージボトル見つけてくれて超嬉しい。あたいのお気に入りアイドルのイメージアイテムを作りたくって頑張って考えたレシピだよ。この瓶を拾ったあんたんだけ特別に教えてあげちゃう。作ったらみんなに自慢して。運命感じた？フララより。あ、フラミンゴの子か、かわいいよねあの子。緑の腰身の、腰身の、腰身のといえば私はキタキタ親父のイメージしかないんだな。緑の腰身ののレシピは覚えた。
小学生の時にさ、魔法陣ぐるぐる全巻持っとったけんね。めっちゃ大好きやったんよ。毎日毎日、ファンサイトとかもね、めっちゃ行きよった。パソコンで。お絵描き BBS とかめちゃくちゃ絵描きよったよ。ププリの。あと、ジュジュと。おほらー。ね。こういう時には一発で釣り上げるんよね。お、この魚料理に使えそう。鈴木のパイのレシピをひらめいた。あ、そっか。前、何しに鈴木探しよったんかと思ったけど。料理か。料理するのに探し回りよって、え、結局違う魚で作ったんやっけ？カルパッチョみたいなの作ったよね、確か。鈴木ではなかったはず。確か、なんか、あまりにも鈴木が釣れんかったけん、なんか他の、作れるやつで。お、あれ高いやつじゃなかった？はいはいはい。捕まえとこう。よし。ただ今日来とるのはジャスティンなんよね。あの名前が覚えにくいやつや。大丈夫か？よー、アイナちゃんか。久しぶり、な心。なんかしばらく会わない間に体が締まってないか？さてはお前。オイラの内緒でトレーニングしてたんだろう。そう、抜け駆けはずるいぞ。いいじゃねえか、別に。いや、特に何も変化はないんだけどもね。別にいいじゃねえか。勝手に体締めてたって。え、あれだな、埴輪のかけらないな。あるかなと思ってちょっと見て回ってるんだけども。あとは、じゃ、サメでもおったらいいなと思って。ジャスティンに売りさばくのに。埴輪のかけらってさ、いつも落ちとるわけじゃないん。あれ、それとも、浜辺とは限らんとかいう。え、そんなことないよね。浜辺よね。さすがにそんな村中どこでも落ちとるわけじゃないよね。わからんけど。あ、わかりませんけども。引っかかった。まだ走ってんの？同じやつ何度も会うなんて今日は面白い日だね。だってね。世間話でも。昔はうちもいろいろやんちゃしたもんさ。例えば、だいぶ前、ユージさんに憧れて路上ライブを始めた年がいたんだけど、誰も立ち止まってくれないって愚痴るんだよ。で、冷やかし半分で応援に行ってみたら、そいつとんでもなく音痴でね。たまらずマイクを奪って歌い出したら、なんかこっちが乗ってきちゃってさ。全力でシャウトして、強烈に叱られたよ。だってね。なんか、結構前までは、街中とかでね、ほんとなんか、ストリートミュージシャン？なんか歌歌いよる人とか、おったんやけど、夜とかになったら。最近はやっぱおらんのかな？コロナの関係とかで。寂しいね、そういう光景もなくなるの。ほい、ということで、じゃあ今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますのでそちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。ってことで、一徹の家の中は、次回あたり見れるかな。もしかしたら、村の中うろうろしよって全然見れんかもしれんけど。家の中におってくれんかな。